私は今水戸市泉町水戸京成百貨店9階レストラン街の中イベントホールに来ています。今日はホワイトデーということで男性のお客さんも多く、また高校の制服を作りに来ている家族連れもいました。そんな中、9階では昨日13日から17日日曜日まで2012国際共同組合年企画共同組合コンクール作品展が行われているということでやってきました。こちら子どもたちが描いた元気いっぱいの絵や詩、作文などがずらっと並べられているんです。大きな口でおにぎりを頬張る女の子、また家族みんなで、食卓を囲んでいる様子など、幸せいっぱいの顔や様子が数多く展示されています。この時間は2012国際共同組合年企画共同組合コンクール作品展について、 JA 茨城県中央会の神山博さんにお話を伺っていきます。神山さん、よろしくお願いします。お願いいたします。まずこちらの作品展、どういった作品展になるんでしょうか。はい、JA グループ茨城の方で取り組んでいるさまざまなですね、コンクールの作品を一堂に展示している展示会になるんですけども、はい、実はですね、 JA グループ茨城の方では、ご飯お米と私作文図画コンクール、それに作詞コンクール、書道コンクール、組合プロパン絵のコンクールということで、4つのですね、コンクールの方を実施しております。お、はい、で今回はですね、まあ、共同組合、まあ、JA も共同組合の一つなんですけれども、まあ、この今回ですね、その JA 同士協力しまして、コンクールの作品をですね、一堂に展示の方をさせていただいております。一体何点くらい作品あるんですか。はい、今回の展示作品はですね、各コンクールの入賞作品とですね、まあ、今回水戸市内の開催ということで、水戸市内の学校からの応募作品をですね、合計380点掲載の方しております。380点、とっても見応えのある こちら作品展になっているんですけれども、入って一番最初に目に入りました、ご飯お米と私作文図画コンクールということですが、このご飯お米と私作文図画コンクール、一体どういったコンクールなんでしょうか。はい、子どもたちのですね、身の回りには、お米についてですね、まあ、いろんな環境があるかと思うんですけれども、はい、それについてですね、まあ、子どもたちの感性がですね、表現してもらおうと思いまして、いろいろな作品の方をですね、まあ、ご飯や稲作に関わるいろいろな作品の方を、作文や絵画の方で表現していただいております。どの作品も素晴らしいなと思うんですが、やはり一番というのは最優秀賞 JA 茨城県中央会会長賞なんですかね。はい、そうです。はい、で今回あの図画の部ですと、最優秀ということで、有機市立有機中学校2年生の山口理央さんが、父の背中をテーマに描いた作品の方が、最優秀賞として、選ばれました。はい、父の背中ということで、こちら金色に輝く稲穂の真ん中にお父さんが立っていて、そしてグッドということで指を親指を立てている様子、その胸の中には飼っている猫でしょうか、猫が掲げられています。これはなんかワンシーンを切り抜いたような写真のような絵でもありますね。はい、そうですね、ご本人の方にも、お話の聞いたことがあるんですけれども、実際にこのお父さんのですね、背中を姿を描いた、作品ということで、はい、はい、とてもですね、魅力的な作品が描かれているかと思います。そうですね、本当にあったかい作品というような感じもしますけれども、そして作文図画コンクールということで、作文の方の作品も教えていただきたいんですけれども、作文の作品と言いますと、1番は最優秀賞 JA 茨城県中央会会長賞、こちら美味しいお米ができるまで1年生の作品ですか。はい、そうですね、今回最優秀賞ということで、水戸市立寿小学校1年生の柏村いつきさん、テーマ美味しいお米ができるまでということで、はい、書いていただいた作文なんですけれども、こちらの作品ですね、実は全国審査会の方で、文部科学大臣賞ということで、全国2位のですね、賞の方を取っております。実際に自分たちが書いたものがそのまんま展示されてるんですね。そうですね、やはりですね、ご本人が書いたですね、文字や、
そういったものを含めて、その子どもたちのですね、書いた思いをですね、伝えていければと思いまして、展示の方をさせていただいております、はい、すごく力強い文字からもこの作文に込める思いがいろいろと伝わってきそうですね。そうですね、はい。さあ、そしてその他にもいろいろなコンクールの展示があるということですけれども、どんなコンクールになるんでしょうか。はい、J バンク茨城の方で、開催しております、J バンク茨城小中学生作詞コンクールの作品、それにですね、J バンク、すいません、 J 共済連茨城の方で開催しております書道コンクール、また全農茨城の方で開催しております組合プロパンへのコンクールの方を、展示の方させていただいております。はい、子どもたちの素敵な作品たくさんありますので、ぜひお越しいただきたいと思いますが、今回開催されていますこちらの場所、水戸京成百貨店ということで、水戸京成百貨店の営業制作部糸井貴彦さんにもお話を伺っていきたいと思います。糸井さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。JA さんからこの展示会の話を来たとき、はい、いかがでしたか。正直嬉しく思いました。県内で素晴らしい作品を描いた皆様のを、展示する場所に弊社を使っていただけたというのはすごく嬉しく思いました。はい、そして実際に開催が決まったということで、はい、どんな思いで開催決定されたんでしょうか。はい、そうですね、私も会場内いろいろ見させていただいたんですが、素晴らしい作品がすごく多くて、生徒の親御さんだけではなく、やはり一般の県内にお住みの方にも絶対ご覧になっていただきたいなと、露出のお手伝いができればなと思っております。はい、そして昨日から実際に展示が開催始まりました、はい、いかがですか。そうですね、昨日はちょっと強風が、あったので、なかなかご来店したお客様は少なかったんですが、はい、今日含めまして4日間残りやってますので、はい、ぜひ一度は見て、価値のあるものですので、はい、来ていただければなと思います。そうですね、土日も挟むということですし、多くの方に来ていただきたいと思います。上山さん、このように糸井さんおっしゃっていただいていますが、いかがですか。はい、はい、とても嬉しい限りですね、今回こちらとして、こちらの方から、水戸京成百貨店さんの方に、お願いの方をしたんですけれども、ご協力いただけて、大変感謝の方しております、昨日から実際に始まってますが、反応というのはいかがでしょうか。はい、はい、子どもたちもですね、こういったですね、作品の方が展示されることで、子どもたちのやる気にもつながるだろうということで、来場した方にもですね、評判の方は上々のところです。ああ、そうですか。ぜひ皆さんにもお越しいただきたいと思いますが、最後になりますが、ラジオを聴きの皆さんにメッセージお願いできますか。はい、今回ですね、こういった形で、初めて共同組合コンクールということで開催の方をさせていただきました、日曜日までですね、開催の方をさせていただいておりますので、水戸京成百貨店さんの方でお買い物がてらでも結構ですので、多くの方のですね、ご来場の方をお待ちしております。はい、わかりました。今日この時間は、共同組合コンクール作品展につきまして、 JA 茨城県中央会神山博さんにお話を伺いました。神山さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。現在こちらでは17日の日曜日まで2012国際共同組合年企画共同組合コンクール作品展が行われています。水戸市泉町水戸京成百貨店9階イベントホールになります。どうぞ皆さん、お買い物がてら、そしてこの作品を見に遊びに来てください。この時間は水戸市泉町水戸京成百貨店9階イベントホールから共同組合コンクール作品展についてお伝えしました。